コーディネーターの秋山です。本日は元祖食品サンプル屋さんにお邪魔しております。このように素敵で美味しそうなサンプルがたくさんあります。本日は中国人留学生のヨウさんとオーストラリア人のジェームズさんに食品サンプル作りを挑戦していただきます。でこちらの黄色いろうが、天ぷらの衣になるろうです。こちら60度の温度で溶けてますろうですね。こちらを紙コップに入れてお渡ししますので、皆様は入ってる下の方ずっと持ってると熱いですから、入ってない上の方を持ってください。エビの場合はこのくらいの長方形をジグザグに塗りつぶすような感じで、ろうをかけていきます。高さが重要です。高さ水面から60センチぐらい、この高さを保ってください。で流し入れます。高さがあることによって跳ね返りを利用してサクサクの衣になるんですね。はい、ではやってまいります。このくらいの量をジグザグと、行ったり来たりしながらですねかけていきます。何回も重ねてですね、厚めのみっちりとした衣を流し入れていきますね。で尻尾がちょっと出るところに置いちゃいます。置いたら一回手を離していただいて、尻尾の先だけ持ちますね。で尻尾の先斜めにするように沈ませていきます。でひっくり返します。こんな感じでエビの衣ができてます。でですね、こちらを手を広げていただいたところに乗せさせていただくので、手のひらの上に乗ったらば優しくですね、衣を形作っていきます。はい、で衣柔らかいので上から触っちゃうとですね、一気に衣潰れちゃいますから、上の方は触らないようにしてください。で形が大丈夫であればですね、こちらにお水が用意してあるので、お水の中に1回転するとパリッとですね、エビの天ぷらの出来上がりですね。はい。上の方持ってくださいね。はい、高さここら辺をキープしてもらって、このくらいの長方形をジグザグに塗りつぶす感じでかけてください。はい、いきます。はい。いい感じですね。そうかけ具合大丈夫です。じゃあここを行ったり来たりさせます。そうジグザグさせて、もうちょっとね太めにしましょう。そうですそうです。じゃあこっちも足してあげてください。すごい上手です。いいですね。はい。で斜めになるように沈ませていきます。斜めにしながら、で横にひっくり返します。はい、いいですね。一回手離しちゃいましょう。手離していただいて、そしたらば両手広げて待っててください。手のひらの上に置きます。はい、優しく丸くしてください。そうです。いいですね。すごいいい形。あとこの辺長さが長いようであれば爪で切っちゃいますけれども、この辺で切っちゃいますか。じゃあしっかりと爪で、無理に引っ張らないで爪でチョキチョキと切ってください。で下に落としてもらって大丈夫です。でここを丸くちょっと整えてくださいね。はい、この辺の出方は大丈夫だと思うので、いい感じじゃないですか。これでお水の中に1回転させちゃいましょう。皆さんに見ていただいて素晴らしい、いい形でできてますね。そしたら次レンコンいきましょう。はい。そのくらいで大丈夫です。すごいいい形で出していただきました。じゃあこちらを真ん中にですね、真ん中に置いちゃいましょう。はい、で指3本当てます。真下にスッと沈めてください。はい、ひっくり返します。でそのまますくっていただいたらば、余分な衣を背中にペタペタくっつけるような感じで形整えます。レンコンに沿わせるように。そうですそうです、上手。はい、でレンコンの場合はですね、一手間かけます。上から押しちゃうと衣潰れちゃうので、レンコンといったら何がポイントでしょう。穴ですね。ピンポン、そうです。これだとね、穴が開いてないので、穴開け作業をこちらでしていただきます。じゃあ、秘密兵器ですね。じゃあこっちをちょっとね、一つだけやらせていただくと、こんな感じでですね、はい、穴開けやってみてください。ちょっとね、こうなってくると勘にはなるんですけれども、はい、ちょっとね、裏が見えれば裏ちょっと覗いていただいたり、大体でも等間隔に開いているので、す
すごいいい感じ。はい。そしたらばお水の中に1回転させます。素晴らしいリアルな感じで、じゃあ見ていただきましょう。レンコンも出来上がりました。じゃあこの上の方持ってください。紙コップの上の方持って、そうこのくらいですね。このくらいの長方形をジグザグに塗りつぶします。もういいじゃないですか。はい。今のところ順調です。はい。そうしたら尻尾下向きで背中こちらつまんでください。ここをつまみます。ここ。そうそうそう。でちょっと尻尾が出るところに置きましょう。はい。一回手離します。手離してもらったらば両手広げて待っててください。手のひらの上に乗せるので、はい、こちらも優しく丸くしていきましょう。包んでいきます。にぎにぎしないよそうすると衣が潰れちゃうので、頑張ってこのまんまの状態で、あとこの辺キュッとつけてあげましょう。潰しちゃうと衣潰れちゃうじゃあ丸く優しくちょっと整えてみてください。そうです、いいんじゃないですかね。あんまりやっちゃうとちっちゃくなっちゃうので、こっちはだから裏がもう食品サンプル見ないことになってるので大丈夫。こっちが表、こっちが表ですよ。やめましょう。衣潰れちゃうので。可愛いエビができてます。ただ薄い衣がね難しいかもしれない。はい、そうしたらばこれを真ん中に置きます。で指3本当てて、そうでそれで真下に沈めてください。でひっくり返します。ひっくり返してそのまますくっちゃいましょう。両手ですくっていただいたらば余分な衣を背中にくっつけるような感じで、そう下に沿わせる。いい形になってきたじゃないですか。OK。はい、出来上がりです。すごいこの辺の透けた感じが美味しそうですよ。見ていただいて。はい、では素敵なサンプルができましたけれども、実際体験してみて皆さんいかがでしたか？はい、私も初めて食品サンプル作りに挑戦してみて、まずろうでできていると思わなかったので、すごい新鮮で面白かったです。はい、ありがとうございます。ジェンさんいかがですか？一言で難しいこの体格でこういうふうに手使いとかすごい大変です。楽しかったです。ありがとうございます。本物の包丁が用意してあります。熱で溶かしきる形でですね、カットしていきますね。よいしょ、こんな感じで。ふんわりレタスの出来上がりです。ありがとうございます。